い感じだよ。今のは飛んだよ。おお飛んだ。70過ぎてくるとちょっと軽いクラブでちょっと振りやすいのがいいなっていうのはやっぱり全体的に軽くなってくる。シニアになって50代から65ぐらいまではまだこうなんていうのかな、こうちょっと若さっていうかあるけど、やっぱりパワーの活かせるクラブだよね。この G はどっちかというと多少力を入れてもクラブがこうアジャストしてくれる。おお飛んだ。こういうところのデザイン、進行方向こうだとしたら少しインサイドが出てきてこういうイメージでターンしますよっていう一つのメッセージだと思うね。だ自分でやらなくてもこのイメージをこうやって大事にしてこうなって自然に捕まっていく。これをやることによって振りやすい、打つ人安心感を与えてます。あとはこの白いのを大きく見せないようにブルーだとかこういうんで、だけどこの大きいのをこの黒とこのフェースの固定でこのグローレのマークでこの大きさを調整してる。実際に大きいんでしょこれ。クラブに捕まった時にドロー設計になってるならばちょっと短く持って早めに振ればまっすぐいく、自然にこう打っていくと自然にこうヘッドがターンしてくれるようなサイクルになってる。ゆっくりいくでしょう。だそれだけやっぱり捕まりやすくなってるってこと。柔らかいっていうのは要するにボールを運んでいく感覚があるからでしょう。前のこの F よりもちょっとこうなんていうの捕まえてるって感じね、加えてるって感じね。僕あの F はどっちかっていうとポンポンっていう表現するとポンオンっていう表現だな、こっち G はね、うん、だから逆に操作しやすいんです。F よりも球離れがちょっと遅い。遅い。だから逆に細工できるんです。バーっていくはず。フックになるよ。こう体の動きだけで全部できるから、これすごくいいなと。足もでバラタで曲げてこうやって上げたり首を振ったり、そうして少しでもこう距離を稼ごうとしたんだけど、その時にパシモンだと一回くっつくのね。くっつくということはそれだけ手でこうクラブで左右細工しないと飛んでいかない。クイタも打とうとしなくてもある程度捕まるんで。強い球出るんで、風吹いてきたりなんかするとやっぱり低い球持ちたくなる。何かとパシモンとバラタ時代の癖は寝てませんよ。なんとなくこう風吹いてくると右から風吹いてフックに打ってきたり、あるいはスライスボールでなんていうの喧嘩させてやろうという仕草はしますね。また風でちょーっと来ますか、ね、やりやすいですよ。やっぱりだってやりやすくなかったら使いませんよ僕だって。35ぐらいでパシモンとバラタやってると250、今それは240。昔と大した変わらないでしょ。飛んでるのが昔の距離を出したいって、そのこのクラブを使ったら安心感があるから振るだけ振ればいいのかな。クラブ様々ですね、我々にとっては。このクラブになったおかげでゴルフ人生すごい長いね。